じゃあまずはね、今日のお詫びからいきたいんですけども、皆さんこれ見ましたよね。ついにですね、危険いじめ、パワハラ、いろいろこのコンプライアンス上のね、問題起こしてましたよね。青木さんっていうね、まあ有名な派遣のコメンテーターいらっしゃいますけども、その青木のお株を奪うようなね、ほんと青木がかわいそうだろうっていうような、その正社員のくせにリスクを取ったね、思いっきり角度をつけた左巻きのコメントしまくってね、あの本当にその派遣のポジションをこう脅かすような本当にひでえ正社員だな、玉川徹さんなんですけれども、玉川さんがですね、なんと謝罪をされたそうなんです。玉川さんがね、どんなお詫びをしたかというとですね、昨日の放送の中で月曜日の都内の感染者数39名、すべてが民間の検査機関によるものだというふうに私はお伝えしました。さらに土日に関して行政の、検査機関を休んでいたというふうにお伝えしました。しかし、正しくは39名の中に行政機関の検査によるものが多数含まれていたことが分かりました。そして土日に関しても行政の検査機関は休んでいなかったというようなことも分かりましたって、お前ふざけんなみたいなね、こらーんって感じですよね。これで詫び入れたみたいです。で、いろいろこの後言い訳が続くんですけれども、なんでこんなことが起こったかというとね、まあちょっと軽くかいつまんで言うとですね、都庁のレクをね、メモしたものを読んだんだけれども、そのメモをね、間違った解釈でそのままコメントして、というかお前さ、間違った解釈っていうよりはさ、最初からそれ、角度つけて、要はそのさ、君の頭の中こうね、休んでるはずだみたいな思い込みでそのメモを読んだんじゃないのみたいな話です。間違った解釈じゃねえだろ、玉川って感じですよね。あ、玉川って感じです。はい。で、コメントの責任は全ては私にありますということで、潔く全部認めてですね、正確性を保たなければならない立場であるにもかかわらず、その責務を果たさずこんなことになってしまって、お前いつもやってんじゃねえか、バカ野郎みたいなね。そういう話ですよね。なんなんだ、玉川さん。これはダメでしょう。ね、いつもやってるでしょ、こんなこと。で、どうのこうの、まあ、ありましてですね、この番組を信頼して見ていただいている視聴者の皆様に対し、お詫び申し上げます。本当にすいませんでしたと、お詫びを入れてですね、まあ、羽鳥さんもフォローしたということなんですけど、これね、まずね、二つ問題がありますよね。さっき言った通りね、玉川さん、これいつもやってることなんですよ。いつもやってることなんですけど、今回のこの件は明らかに嘘ですよね。そういうね、いつもやってることをね、こうやってお詫び入れるわけですよ。いつもやってんだからさ、まあ、今更なんだよって、まず思いますよね。これが一つ目です。だ今までの分も謝ってって話です。他にもいっぱいやってたでしょ、おかしなコメント。ねえ、今更何なんですか、玉川さん。ねえ、あんたそんな白々しいことやったってさ、これ逃げられないから謝ったのってみんなに思われちゃう。本当に心得入れ替えるんだったら、今までのね、何年何月何日、私はこんな嘘を言いましたけど、全部詫び入れなきゃ。でも全部詫び入れたらね、俺多分ね、テレ朝に辞表出さなきゃいけなくなってしまうと思うんですよね。こんなもんじゃ済まないと思うんでね。いや、困ったやつだな、というのがまず一つですよね。それからもう一つね、テレビ朝日、ね、およびこの朝日新聞グループ、玉川さんに責任を押し付けちゃダメじゃん。玉川さん正社員ですよ。これはね、このね、グループの体質なんですよ。テレビ朝日のもう会社としての体質なんだよ。だからこれはね、組織として詫びを入れなきゃいけない。本来だったら、社長、もしくはね、代表権のある取締役が出てきて、ね、玉川の指導不足でございますってね、不祥事についてお詫びさせていただきます。今回ほんと、ろくに取材もせずね、嘘のコメントを言って、ね、しかもね、他にもいっぱいコメントやってるのに、ね、この件だけ、頭下げて、他を不問に不そうなんていうせこいことをやってしまいました。しかもですね、これね、組織の体質の問題であるにもかかわらずね、玉川さん一人に責任をなすりつけた。大変これはね、もう見苦しいことが、ね、本当にね、国民の皆様の不安をかき立てるような嘘をですね、吹聴してしまったことについてですね、この朝日新聞グループ全体を代表してですね、副商団団長、常念司がお詫びいたします。本当に申し訳ございませんでした。ということで、じゃあ早速ですね、今日のお詫びから、始めていきたいんですけれども、まあ、今日のお詫びね、一つ目は、テレビ朝日及び朝日新聞もやっちゃったと思うんですけどね。っていうか、まあこれ、当グループだけの問題ではなくてね、マスコミ全体の問題なんですけど、存在しないデモをですね、存在してるというふうに報じてしまったんですね。これね。まあニュース番組におけるこれロズウェル事件と、まあ私は名付けたんですけどね。日本のロズウェル事件が起こってしまいました。450万人の幻のツイート、検察庁法案改正に反対するでしたっけ？なんか幻ツイートがあったんですけれども、有志の分析によりですね、この 99% 以上ですね、まあ、99% 以上がですね、フェイクツイートと認定され、ツイッター社から削除されるという、こういう事態にですね、今日発展しまして、トレンドからも一切消えてしまったということでございます。今日私、ある有刊誌の取材を受けまして、新聞のね、皆さんから取材を受けて、YouTube 見て、取材に来たんですけどっていうんで、いや、YouTube に、で、俺がね、今日アップした動画以上別に言うことないんですけどって言ったんですけど、まあ一応話を聞かせてくれてるんで、話したんですけどね。バラしてしまうとですね、ウェブマーケティングの世界では有名な当然の秘密と言われていた裏技でして、実はツイッターのトレンド作れるんですよ。ぶっちゃけ言うと。
でもね、これやっちゃダメですよ、皆さん。これね、私があの動画上げた後ね、じゃあ我々もやればいいじゃないかみたいなね、ことをおっしゃる方いたんですけど、ツイッター社にとってはですね、迷惑行為以外の何者でもありません。一応説明するとですね、まずトレンド作る時間帯は夜です。夜しかやっちゃダメです。それから、トレンドに上がるためのルールは、リツイートだけじゃダメなんですよ。ガチの書き込みじゃないとダメなので、同じハッシュタグを使ってですね、少しだけ文字列を変えて、まあ、最悪、あ、い、う、えでもいいですよ。あ、ハッシュタグ、い、ハッシュタグ、う、ハッシュタグ、え、ハッシュタグ、b、ハッシュタグみたいな、そんなんでもいいので、連続ツイートするんですよ。で、100人ぐらいの人がですね、まあ、各100回から1000回ぐらいツイートするとですね、まあ、短時間に1万回とか10万回の同一ハッシュタグがドカーンって出るじゃないですか。夜中の2時とか3時。そうすると、もう自動的にトレンド上がっちゃうんですよ。朝起きる。で、それを、まあ、マスコミとかですね、もしくは一部の芸能事務所の方と示し合わせてですね、で、それをまあ、マスコミがマッチポンプで拾って、で、東京新聞が450万人。で、その他メディアが380万人の大デモンストレーションがあったみたいに書いてるんですけど、いや、99% フェイクだから。それもうツイッター社がもうフェイクだってことで削除してさ、もうドカーンってマイナスになってるわけですよ。これ、向こうはもう運営で全部見れてますからね。あなたもあなたも土管の中で、スカイネットって呼んでる、俺が勝手に名付けたシステムですけど、ターミネーター出てきたね。スカイネットみたいなやつが、実はツイッターもスカイネット持ってます。ツイッターがその通報バーッと受けて、でスカイネット作動させた結果、99% フェイクと。やらせっていうことで、もうこれ終わってるんですよ。終わってるのにマスコミはですね、これを450万人だ、380万人だと数字を踊らせてですね、まあ今日ニュースにしたわけですよ。はい。今日はアベマプライムでやってるかどうかね、アベマでもし取り上げてたら俺抗議しようかなと。ね、出演者としてね、まあ最近オファー来ないですけど、もうこれ明らかにフェイクです。はい。そんなトレンドはまあ、せいぜい1万人ぐらいじゃない?乗ったの。あれ見るとですね、グラフの下がり方が本当に半端なくて、ギリギリぐらいのところまで来ちゃってるので、まあせいぜい1万人ぐらい動員かけたのかな。まあ釣られた人も、半分ぐらい。で、工作したのが半分ぐらい。わかんないですけどね。なんで、まあちょっとあれをね、ニュースとして取り上げてしまうの、本当にまずいかなと。まあ、ましてですよ、この新聞業界のリーダーであるね、我らがグループの大本社様である朝日新聞が、こんな査読能力のないことでどうすんだと。朝日新聞だってね、ネットの媒体持ってて、マーケティング部門あるでしょ?お前らだってやってんだろ?気づけよ、こんなのって。話ですよ。何やってんでしょうね。逆にこれ知らなかったとしたらど素人ですよ。言わせてもらいますけど。私のようなね、一回の中小企業経営者のですらですよ。こんな話は知ってるのに、なんでお前ら知らんのかと。こんな図体外マーケティング部門もあってさ、と。デジタル会社もあるじゃないですか。朝日新聞デジタルってやってんでしょ?なんで知らねえかなみたいなね。こんなわざとらしいこと。ね、記事にしやがってお前って思いますよね。皆さんに多分そういうふうに疑惑を持たれたと思うんですよ。でね、疑惑を持たれたら、持たれた側が潔白を証明するっていうのは、これが我がグループのルールですので、今回潔白をね、証明しようと思ったんですが、できませんでした。はい。ということで、謝罪をさせていただきたいと思います。不祥事続きの朝日新聞グループ。今回はですね、テレビ朝日も、そして朝日新聞も見事に、釣られてしまいました。調査不足でございます。本当に申し訳ございません。それからですね、もう一つなんですけれども、週刊文春にですね、まあ、我がグループの社員のですね、まあ、プライバシーが、まあ、変な形で暴かれたということでですね、逆にこれはね、ちょっと抗議したいと思うんですよね。富川さん。富川さんまだ復帰できないんですけど、なんかその奥さんがものすごい大きい声で怒ったとかいうことをですね、なんか音声データ、富川さんのね、ご自宅の奥さんがなんか子供怒ってる音声がなんかね、下世話なこの週刊文春が公開して、もうこれどっちかというとね、ジョネアでやる話題なんですけどね。いやーでもこれはちょっとさすがにかわいそうじゃない?富川さんって感じですよね。富川さんもなんか怒られてたみたいな感じのことが出ちゃって、いや、これはでもちょっとやりすぎですよね。これは逆に俺富川さん同情しますよ、マジで。富川さんの穴をね、今一生懸命このね、新番組報道ジョネーションで埋めさせていただいてるわけですけれども、いやもうこんなことでね、富川さん負けちゃいけないよ。僕はこの件に関しては富川さんの味方よ。普段はまあね、上の方の指示通り、いろんなまあ変更報道に手を染めてることはね、あるのかもしれないですけど、まあこういうね、こうプライバシーに関することをね、ちょっとギャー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 、このなんていうんですか、こう、弱い者いじめみたいな感じでさ、叩くのはいかがなもんかなと思いますよね。大体富川さんがさ、このね、流行り病にかかってしまった理由っていうのは、彼自身の不注意じゃないですよ。富川さんが流行り病にかかったのは、私は富川さんの落ち度じゃないと思いますよ。多分打ち合わせ中でしょ?テレ朝の。その打ち合わせの時に、そのソーシャルディスタンスとか配慮しなかったんですよね。それがその、まあ、局員にも番組内では自粛自粛とか言ってたのに、まあ職員はその自粛しないで、いろいろこう、接触率も下げるような努力してなかったわけだから、こうもらってきちゃったわけでしょ。まあもしくはその、4階の報道部のフラボンが何回も、あそこね、間中取っただけですけど、取ったことありますけど、もうそんなツールみたいなところでもう密集してね、もう習近平もいいとこですよ。
打ち合わせしたりとか。で、終わってからもあれでしょ、反省会と称して一つの部屋にいっぱい人入ってやってたわけでしょ。だそういうさ、配慮しなかったら会社側の問題なのにさ、富川さん一人のせいみたいな感じにしてね、で富川さんだけ出らんないようにすればさ、なんか反省してますみたいな態度に見えるってのはどうかなと、まあ、そういうふうにですね私は思いますけど、ちょっと富川さん被害者ですよね。しまいにはこんな週刊文春にまでね、そんな家庭の中の事情のことで叩かれてさ、でなんか警察呼ばれたとかって大きなお世話だよ本当に。かわいそうにさ、それイラついてさ、奥さんだって怒鳴ることもあるさ、それはさ、よくあることだよそんなこと。まあなんか近所でも有名でみたいな、すげえ悪意のある書き方さ、本当かわいそう。これはねちょっとさすがにね、いやあの朝日新聞憎んで人を憎まずですよ。さすがに俺はね富川さんかわいそうだと思うぜ。みんなどう思う？本当だよ。いや鬼嫁みたいな、そう鬼嫁みたいな書かれ方してさ、いや多分違うと思うよ。だ週刊文春なんてもうすげえフェイクやらかしてんじゃん、そういう意味で言うと。あえて言いますけど、私ね岡山理科大学の客員教授やらせてもらってますけど、例の件ね、韓国人の推薦留学の件、獣医学部、あれ超フェイクだったじゃん。推薦ではそれは受かんなかったけどさ、でも他のやつ一般入試とかで結構いっぱい受かってるしさ、岡山理科大グループ、まあ加計学園グループほどさ、韓国と韓国の留学生本当にこう胸襟を開いて受け入れてるグループないんだぜ。まあそれをさ、ヘイトだなんだ言いやがって、ふざけんなって感じだよね本当ね。でああいうことやってた週刊文春がね、今度はその弱り目にたたり目でその富川さん個人そういうねこといじってくるな、ちょっとどうかなと。でね、私ね最近思うんですけど、テレビ局がね、まあ、今回の件煽りに煽りましたよね。煽りに煽ったでしょ。で煽りに煽ったおかげで何が起こったかというと、どうも政府はですね、ひょっとしたらやらなくていいロックダウンをやってしまったのではないかみたいなこともね今ちょっと言われ始めてますよね。ね、まあでもあの時点では分かんないですよ。あの時点ではもう結構ほら感染者数もバーッと増えてたんで、まあちょっとこうやらなきゃまじいかなみたいなので、まあやったのはしょうがないんですけど、でも本来ロックダウンみたいなことしたらさ、ね、効果出るのって2週間後なんだけど、やったらもうすぐいきなり効果出ちゃったってことは、その前に実はピークついてたんじゃないかみたいなね、もうちょっとそういうことが、まあ後々ですよ、後講釈ですけどちょっと分かり始めてると。でそのロックダウンやるって時に、まあ、政府はそういう感じでまあギリギリの決断したわけですよ。まあこれは僕はちゃんと評価したいと思いますよ。やったんですけどね、もうやれやれ言ってこう煽ってたのがマスコミですよね。でそれで煽りまくった結果何が起こったかというと、まあ、この自粛ですよ。すげえ自粛が起こって、で企業は売上が下がっちゃいますよね。売上が下がって何が起こるかというと、まあ、広告費当然カットされるよね。でね、結局何が起こってるかというと、テレビがね煽るもんで経済が停滞で、なかなか自粛が解除できない。ワイドショー見るような情弱がギャーって言うから、政府もビビって5月4日に基準すら言えなかったでしょ。でそういうことが起こって、で企業がいやこの先やべえなと、こんなもうね自粛も1ヶ月終わるかとか、まだ続くのみたいな状態になって、はいじゃあこれ広告見直しってなるわけですよ。で見直されて誰が一番困るか、テレビですよね。テレビは視聴率稼ごうと思って頑張ってやっちゃったら、方向間違えて企業活動停滞する方向にグイーってこうハンドル切っちゃったのね。で結果として回り回って広告が減るというですね、悲惨な状態に陥って、これはねテレビの制作関係者から私は複数聞いてますけれども、今ねテレビ視聴率いいらしいんですよ。在宅率高いんで。だけど在宅率高くて視聴率はいいんだけれども、広告が全然集まんないんです。でねこの後ね4月からのクールは結構やべえんじゃないか、これテレビのみならずラジオもかなりやばいというふうに言われてるんですけど、まあ企業活動再開することによってね広告が戻ってくるかどうか、でこれね制作サイドもちょっと肝に銘じた方がいいですよ。煽れば煽るほど結果的には皆さんの首絞めてるっていうことにね、いい加減気づかないとね、頭悪いなみたいなね、そんな感じがしますよね。はい、ということで、まあ本当にね、そのまあ週刊文春のような下世話なメディアがね、富川さんをこれも家族のことで本当にいやらしくね、あんな、俺多分フェイクニュースだと思いますけどね、あんなことやって、富川さん頑張ってね、本当ね、ちょっとネタでこんな報道ジョネーションとか始めてるけど、俺ちょっと今回の件だけはね、あなたに本当ね同情しますよ。本当に頑張ってください。テレビ朝日グループ嫌いですけど、俺は別に富川さん嫌いじゃないからね。いつも番組で言ってることは多分上から社員だしね、業務命令逆らえないから言わされてることだと思うんで、ぜひ頑張ってください。今回の件は俺はフェイクニュースだと俺は個人的に思ってます。まあ裏は取れてないんで何とも言えませんけど、ぜひ頑張ってください。